こんばんは、総科人の久保です。健康徳さん、メッセージありがとうございます。そうなんですよ、あのね、やっぱりお問い合わせを動画でいただくと非常にね、見やすいし、あとね、聞きながらいろいろと考えて、もう聞きながらね、すぐ返信を作っていけるんですよ。私ね、返信する内容をメモしましたんで、まずは1個目、あのやっぱりね、メキシコペソ円ってあるでしょ。小さなマーケットでまずはね、一角の人物になってください。小さなマーケットで、そしてその小さなマーケットで、まあ、トップになったこと、一番になったことを持って、もうちょっと大きなマーケットに入っていくんですよ。で、そのもうちょっと大きなマーケットで一角の人物になったら、またもうちょっと大きなマーケットに、まあ、乗り込んでいくって感じですよね。あの、私の速稼塾ってもともとね、広島市の中でやってたんですよ。広島ナンバーワン速稼塾ってやってたんですよ。で、そこでね、まあ、そこそこの地位を占めたんで、まあ、あの近くの県ね、山口県とか岡山県とか島根県にもちょっと広げていって、でそのうちね、なんかこう中国地区、四国地区、九州みたいになったんですよ。でその後関西も行って、で今7年経って全国、そして他の国っていう風になりました。ですので最初はね、広島の私の事務所から半径2キロ以内の人だけでやってたんですよ。その2キロの半径の中で一番になろうと思ってたんですよ。まあ、そういったかイメージですよね。小さなマーケットでトップを取ることを一番最初の取っかかりにした方がいいと思いますんで、そういう意味ではね、 YouTube の中でメキシコペソ円っていうね、通貨を、まあ、お話している健康男さんっていうのは結構目の付けどころがいいんじゃないかなと思います。サムネイルもかっこいいですね。オープニングもちゃんと作られてますし、あとね、健康男さんの話し方とか表情が私と違ってものすごくね、爽やかで信頼されるような表情をしてらっしゃるんですよ。ね、素晴らしいと思います。はい。で、本のことなんですけども、そう、概要欄に書いてますよっていうふうにアピールすることは大事なんですけども、もうこうなったらね、本の CM 動画をたまに挿したらいいんじゃないですか。今回は本の紹介をさせていただきます。私の著書、Amazon で買えます。いくらいくらですみたいな感じで、まあ出していくと。それで、その動画を出す前振りのためにね、例えば、なんであなたの体は高校なのかとかね、なんであなたの寝つきは悪いのかとか、なんであなたの睡眠の質は悪いのかとか、なんであなたの腰は痛むのかとか、なんであなたの目は霞んできたのかみたいなね、ことを書くとか、40代の健康法とか、50代を過ぎたらこれをやるとか、20代のうちに健康のためにやっておくこととかね、こういうふうな、今いろいろお話しましたけども、こういうね、センテンスの動画をどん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 撮っていくことによって、あの本の CM をたまにさせるようになるんですよ。今回は普段ね、いろいろと動画を作ってますけども、私の本の紹介させていただきますみたいな感じで、本の紹介動画をバシッと1本撮ってみるとかね、まあ1本じゃなくてもいいんですけども、月に1本とか2本とか撮ってみるとかね、そういうのもいいと思います。まあ本もね、売れると思いますし、あの、なんていうんですかね、あのやっぱ著書を持ってるっていうのは強いんですよ。あのこういった情報発信者の中で、あの本が売れて本の印税が入るっていうことよりも、本を出しているってことより信用の力が強いですから、これからもね、本のセールスどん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 されていったらいいんじゃないかなと思います。あの本のプレゼント企画っていうのも面白いかもしれないですね。それでは本日もありがとうございました。